在宅診療1分解説。訪問診療に関するよくあるご質問にお答えします。緊急往診をお願いしたいのですが、初めて利用する場合も来ていただくことはできますか？はい、申し訳ありません。初めてのご依頼が緊急往診の場合、患者さんの詳しいお体の状態が把握できません。そのため、お受け付けできない場合があります。訪問診療、つまり医師が患者さんのご自宅へ定期的かつ計画的にお伺いし、診療することを契約した方に対しては、緊急往診は24時間365日対応可能です。まずはクリニックにご相談ください。